乾いてきてる。熱い。どうなる？せっかく買ってきたけど。入れてもらってもいい？下手くそなんですね。まだ塞いでないんだ。いやもう塞いだよ。あ、塞いだの。塞いだよ。煙が出てるだけ。一冊貝殻。カキ殻割ったものをお皿の中に入れて、ノロの形成を手伝ってもらって、鉄を作りやすい状況にするっていうのを今やってます。関係ないっしょ。関係ないっしょ。だって辛い入れとるけんだろ。今まで散々辛い入れて関係なかったんだけど。できなかった。ごめん。いいとこでしてごめん。溜まってたんでしょうね。やってなかったんで。アイスクリーム。ホット、だいぶホット。よ。
しゃ、いい色取れた。オッケー。よし、重てえな。これが金属光沢ですね。一見石のように見えてね、これちゃんと金属なんです。ちょっと青いよね、鉄がね。でこれを今からこのホドっていうんですけど、この炉で温めて。これは粒子の細かい粘土ですね。粒子の細かい粘土を水に溶かしたものです。泥ですね、これね。でこっちが、わらは稲わらを焼いたものなんですけど、稲わらを焼くと珪藻分が残るんですよ。まあ、要するにガラス質なものなんですけど、鉄の表面にこのわら灰とかこういう泥とかをつけてあげると表面が守られるんですね、保護膜になって。で鉄の芯まで熱が伝わる。まあこれも大事な道具の一つです。火の色がね、最初と比べるとだんだん明るい色になっていくんですね。暗い色から明るい色になっていって、で鉄の中からね、炭素の火花が飛び出してくるんですよ。でそれを見てくっつけるかくっつけないか判断します。温度管理っていうんですかね。よいしょ。これもうくっついちゃうんです、これ。ほらほら。いい鉄ですよ。すごいな。
力のつけどころがねえな。あとわらばいをね巻きます。言ったら焼き芋とかって中まで火通さなきゃいけないって言ってアルミホイルとか巻くじゃないですか。ああいった役目なんですよ、今のわらばいと粘土っていうのは。鉄のね外の表面の耐火性を上げてくれるんですよね。で中までしっかり熱がかかって折り返して切れ目を入れた部分ですね、そこがしっかりくっつくっていうような原理なんですよ。昔の人ってすごいですよね。特に今回のはなんかこう全体的にもちもちしてる。合計で7回か8回とかそのぐらいでやめるんですよね、いつも。お刺身とかと一緒であんまり練りすぎても良くないんです。よっ。ソーセージ大丈夫かな。これね昨日買ってで安いよね。安いな。やろ結構ね火浴びるとやっぱりねすごいね体力持ってかれるんですよね。でもこうやってなんか言ってずっと毎日のように食べるからすごいどんどん横に広がっていく。いやでも2人ともシュッとしてますからね。本当ですか。嬉しい。いいな。あれこっちの方がうまそう。これひっくり返さんと肉が乾いてくる。熱い。トンがあるよ。何ですか。横着したらいかんな、やけどする。それさっき真っ赤だったやつですか？あ、そうですそうです。すごいな。これからこれですからね。これからこうなっちゃいますから。ここから先を持ち手にね変えていくわけです。まだ伸ばしてないですか。あとちょっと重さを調節したり。
作ってから短くしようかな。で今のスノベの温度っていうのはもう700度から800度ぐらいの色合いなんで、水をかけて叩くと水蒸気爆発でポンと、でそうすると表面のね酸化皮膜が飛んでくれるんです。ここまではスノベです。でここからが火作りになってきます。で火作りってなってくると今度は包丁の場合っていうのは、V の字が大体の完成図なんですけども、 V の字に断面を作っていくんですね。すげえ硬い。それで今の6寸5分ですね。今ねここまで火作りで包丁作る人いないですよ。こうやって鍛造とか火作りとかっていうんですよ。こうやって手槌一本でね叩いて形作るのって。今もうほとんどプレス機でバーンってやったら内行きで10倍ぐらいバラバラって出てくるんですよ。すごいですよね、効率いいですよね。でこうやってあと置いてあげます。鉄って金辺に失うって書くじゃないですか。本当の鉄は旧字体でね、金属の王っていう意味なんですよね。鉄っていうのは字で書く。こうですね。金属の王様なんです。金を失うとは書かないんですよ。縁起が悪いんでね。今の段階では鉄柔らかいんです。焼きが入ってないんでね。焼きが入ると硬くなってもうヤスリで削るの大変になってきます。
いい加熱してますよ。これはですね、砥石の粉と、粘土の粉と炭の粉が入ってます。なるべく薄く塗っていくんですね。薄く塗ったところっていうのは早く冷えるんですよ。で、分厚く塗ったところっていうのは遅く冷えるんで、それで波紋ができるんですね。こんな感じですね。乾きましたね。はい、こんな感じです。こんな感じですね。今ね、ほんとガラスぐらい硬いんですよ。180とか200度ぐらいなんですけど、でこんぐらいに炙ったらガラスの硬さに粘りが追加されるような。いや、これは出来がいいな。これ刀にしたらすげえ面白いだろうな。マロンちゃんな、今の刀鍛冶の、こういった作刀技法っていうのは基本的には江戸時代のね水心子正秀っていう刀鍛冶が残した書物をね参考に再現してるっていう状態なんですよね。で江戸時代から鉄が変わっちゃったんですよね、すごく。でそれより昔のやり方っていうのが分かってなくって、で今の刀鍛冶のやり方っていうのは江戸時代止まりってことですね。でそれがまた親方から弟子に入れてずっと受け継がれてるので、戦後の刀鍛冶っていうのはやり方がほとんど崩れてないんですよ。だからそれを大きく崩さない限りまた昔の刀に近しいもの、別に昔の刀に近しいものを作る必要もないんですけども、まあ実用本位の刀を作ったら、それで性能が良かったらもちろんおそらく出来栄えもついてくるんでしょうね、一緒に。だからあれだよね、刀としての本質を求めて作った結果、古刀のような刀になるっていう感じだよね。そうだね。でやっぱり包丁って実際使うんですよね。だから包丁で切れ味がいいとかそういった話になってくると、当然刀で作っても切れ味がいい実用的なものが作れるってことなんで、やっぱりこの、ただ単にね商売として包丁作ってるっていうよりは、そういったところも含めて、あとやっぱり
この文化を触れ合うにあたって日本刀ってちょっと壁が大きすぎるんですよね。やっぱりいきなり初心者の方がじゃあ日本刀買おうってならないんで、どうしてもこういったところからね、身近な使うものからちょっとでも文化触れてってもらって、そこからね少しでも買わなくてもいいから日本刀知ってもらえたら、日本刀につながる今度は職人さんを知ってもらえたらって思ってますね。